私も本当に日本語のこの優越性っていうかね、優越性って何かっていうと、結局感性的な言葉あるいはその自然というものをね、こう例えば雨という言葉をね、50種類以上あるんですよ。つまり自然に対してこうその日本語がね非常にこう豊かであるということ、つまり自然語っていうのがね非常に素晴らしいという、ですから結局日本が素晴らしい国だっていうのはね、自然が豊かであるっていう、これはまあ幸運といえば幸運なんですけれども、そういうところのね人間っていうのはやはり生きていくにもね自然がこう助けてくれるし、場合によってはもう本当にこの縄文時代を考えればですね、もうほとんど女性でも子供でも生きられるというね、そういうことが、まあ、可能だと私は予想できるわけですね。例えば貝塚が非常に貝っていうのは一番簡単に取れるわけですね、まあ、海に。今はまた逆に言うと人口が多すぎるから貝を取るのはですね大量に、まあ、取るというね、こうそういうことになってしまったんで無理でしょうけれども、少なくとも私は日本の人口ぐらいはね、日本の島で十分にこれからも行けると思うんですね。ですから、まあ、そういう、 こう自然的条件の幸運っていうことを考えると、まあ、日本人は非常に幸運だと思うんです。で私は今ユダヤ人の問題をね、日本人になぜユダヤ人がこれだけ来たか、まあ、皆さんまだユダヤ人がたくさん来たっていうことはあまり認識されてないんですけども、私のここの 2,3 年の本はですね、日本人が5波にわたって日本、ユダヤ人が5波にわたって日本にやってきたという、そういう説を出して、まあ、今回本が出てですね、まあ、珍しくベストセラーになってるんですけど、やはりユダヤ人が日本に来たということに対する、ね、認識っていうのはまさにそれがね、最一神論者の、まあ、つまり西洋の今リードするユダヤ人っていうのは、まあ、もちろんアメリカもまあ、ヨーロッパもそうで、ほとんどユダヤ資本とユダヤ的なインテリジェンスがねこう働いてまさに世界をリードしているわけですけど、そのユダヤ人を日本に来た時にですね、日本が同化させたっていう、このね事実っていうのは非常に私は面白いなと思ってるんですよ。つまり今皆さん、ね、ユダヤ人って意識してないでしょ、誰も。ユダヤ人がいたっていうこともここ10世紀ぐらいは感じてないわけです。そういう文献がないんですよね。だけども10世紀ぐらいまでは恥氏とかね、畑氏とか、もうこれ宗氏とかね、大体こう名前を聞けば新鮮小獣翼をご覧になればね、この3分の1はですねほとんど帰化人だっていうことは分かるわけですね。でそこに畑氏がまた3分の1ぐらいいて、ですからそこにそういう人たちの名前を聞けば10世紀ぐらいまではねそういう顔がみんな浮かぶわけですよ。ところが10世紀以降になるとほとんど高橋さんと林さんとかね、いろんな名前に変えてましてね、で全部それを日本化してしまうもんですから、この人たちがユダヤ人って、まあ、ユダヤ人という言葉もあれですけども、要するに西方から来た人たちだっていう意識もなくなって、彼らもさっきおっしゃったようなね、非常に穏やかになって京都人になるわけですよ。
だ京都人っていうのはね、非常に穏やかだけどもちょっときついとこがあって早く帰れなんていうのを絶対言わないけども、まあおいでやすと、またいらっしゃってくださいというようなことは言うけれども、もう来るなということをちゃんと言うとかね、やっぱりそういうことの中にね、やはり日本ユダヤ人でさえもやはりそういうふうになっていくということがあるなと思いますね。ですから、まあ、これから言うのはね、今日からお話しするのはこの、まあ、せっかくユダヤ人の問題と日本というものが非常にこれだけ明らかになって、まあ、皆さんがね、事実としてそういうことを考えざるを得ないということで、皆さんも関心をお持ちだと思うんですけれども、でそのこの本ですね、日本書紀と日本語のユダヤ起源という本があるわけですが、でこれがですね、そのまさにその言葉の問題をね、ユダヤ語と日本語の言葉の問題の比較をやってるわけですね。でこれまでちょっと私はこの本にの、結論だけはちょっとなんとなく使っていたんですけども、今度ちょっとこれの批判を徹底的にやりたいと思い始めた。つまりこれにおけるユダヤ語が日本の中にどの程度あるのか、そして、私はユダヤ人が日本にやってきたということを言ってるけれども、じゃあ言語的にそれが証明できるのかという問題を考えざるを得なかったわけですね。でたまたま今2つか3つの本を協調で出していったときに、やはり結局そういうそれだけの日本、じゃあ日本人化した、つまり同化した彼らは一体どういうふうなね、こう日本人になっていったのか。で今はそういうその日本人の問題っていうのは、言葉の問題として非常に穏やかになったっていうことをね、お話になったんですけども、結局埴輪の顔を見てるとね、埴輪の顔を見てると姿はこう水らつけてるんですけど、鼻も高いしね、帽子かぶってるし剣をつけてるんですけど、目を見てくるとね、なんかボケてるような顔してるんだ。日本人がボケてるっていうんじゃないけど、非常に穏やかなね顔してるわけですね。なんかもうほとんど警戒をしてない。ですからそれと比較するこのユダヤ人の現代の顔は非常に高校としてですね、常に隙がない。だからところが日本に来るともう自然の中でね、こうある種の満足しきったような顔をしているというですね、もちろんこれこういうことになるとボケてるとか少し怠惰になったとかっていう、そうでもないわけですね。非常にこう穏やかであるけれども、そこに何か凛としたものがあるという、そういう顔になっているわけです。でこのことを考えるとですね、つまり私のこの 2,3 年の論はユダヤ人が同化したっていうことで、今これからこれはですね、日ユ同祖論なんですね。日ユ同祖論っていうのは何かっていうと、まず第一章では放浪ユダヤ人民族を日本書紀の記述の中に探そうとしています。日本人の起源は古代の真ん中で謎に包まれ失われてしまっていると、彼らがいつ日本列島に住み着くようになったかなったのか誰もわからない。広く信じられているというところによるとよればですね、日本人の中核を成す大和民族は西暦1、3世紀に日本の地に住み着き、大和と呼ばれる王国を獲
立したという、これがねアイデルバーグの日本論の前提なんですね。でこういう前提に立つとね、そこにユダヤ人が入ってきたっていうことで十二使徒がこの日本人の元だっていうこの日中同祖論を肯定するわけですね。しかしね、どう見てもね、ユダヤ人、もし日中同祖論でそういうユダヤ人が入ってきたのがね、そのまま日本人になったならば、大体ヘブライ語を喋ったじゃないですか。からどう見てもね、その完全にユダヤ的な思考を持った民族しかできないわけですね。そういう人たちが日本人になったとすれば、まあそこに根本的な間違いがあるんで、その前にですね、私たちは縄文時代の長い、少なくとも1万年以上の長い日本人の形成があったということをね、考えなくてはいけないわけですね。つまりなぜ我々がこれだけ、まあ、こういうふうにですね、ユダヤ起源なんていう本を書かせて、でこれを今まで誰も批判してないんですね。ですから日中同祖論者ばかりだっていうか、まあ、多くの人がこの本を書いて、まあ、お訳しになった久保さんという方も、まあ、同じ考えだとすると、結局こういう考え方がユダヤ人にあって、日本人はそれを批判してないっていうことになると、いつの間にかこれがですね、こう日本がユダヤ人と同じだなってしまうなるわけですね。ところが今誰もユダヤ人と同じ一神教、キリスト教も 1% もいませんしですね、もうほとんど彼らと対極的な生き方をして、今おっしゃったようなね、こうその日本人の在り方も本当に穏やかな攻撃的ではなくてですね、そして非常に感性的で、で結局そういうふうにこう人々が変わったんじゃなくて、もともとあったんだということをね、で変わったのは日本に来た人たちだということなんですよ。ですからその問題っていうのはね、非常に私は重要だと思うんですね。それでこう今おっしゃった国際化っていう問題も、結局ねこの古代の中で五波にわたってきたという、これはディアスポラですから、彼らはね完全にその民族の固定的な土地がない、イスラエルという土地がこうアッシリアやねペルシアやそのバビロニアやもう古代ローマから全部占領しては追い出されているという、その繰り返しをやっていて、で古代ローマの2世紀頃に徹底的にイスラエルから追い出されるわけですね。それ以降20世紀彼らは放浪しているわけです。しかし日本にやってきたということはこれは確かで、まあ私はまあ埴輪をはっきり出したわけですけれども、その DNA が非常によく似ているわけで、これも朝鮮や中国と全く違う DNA が日本人にあるということも明らかになったしですね、それからまあ今度行くその祇園祭りもね、祇園祭りで結局おみこしも全部ですね、結局ユダヤ人の一つの、まあ、放浪する人たちがね、結局そこに三種の神器を持ってそれを運ぶという、そういうこの形がおみこしになっているということも彼らも言っているし、我々もある程度認識しているわけだね。だけどもそこにはユダヤ人というユダヤ文化というものがないんですよ。一切みんな日本人であるということしか
考えられないの。神輿なんていうのは日本の歴史の祭りだっていうね、あれはもうあれがどっか外国から来たなんて誰も思ってないわけです。でそういうことが本当の同化したっていうことだろうと思うね。しかし一方でこういう本が出ている、これは大臣が書いたわけで、まあ、最初のページにもあるようにですね、このアイデルバーク氏っていうのは1985年にこの本が出版されたんで、ね、で著者はですね1ページ目のところの5行目からですけれども、ユダヤ人でありながら日本にやってきて日本語と神道を本格的に学ぼうとし、その歴史的関係をできるだけ客観的に捉えようと試みたと。で京都の郷神社の見習い神官にもなり、神道、日本語、日本の歴史を研究したと、と紹介されていますと。私はもちろん会ったことがないので、ね、あの彼がどの程度深くやったか、まあ、この本でしか考えられないんですけども、この本を少なくともね読む限り、少なくともこの500語比較をやってる限り見てもね、日本語を理解してるとは思う、まあ、3分の1ぐらいは理解してるなっていう感じを持ってるんですね。でこれはもう我々がですねヘブライ語をあんまり理解してないっていうことと同じで、あのやっぱり外国語っていうのは習得できるわけがない。もし習得すればイスラエルにその後も10年ぐらいいるっていうことが必要だろうと思うんですね。ですから各国そういう10年ぐらいずついればね、まあかなり習得できるんですけど、それでもねやはりあの、まあ、なかなか難しいわけですよね。まあでもしかし、まあ、いずれにしてもこの方は日本にですねこう長い経験をされているっていうことは確かで、ですから日本語を相当理解されているっていうことはまあ分かるわけですね。まあ、いろんなねあの今私もユダヤ人の方に会うんですけど、28年いたとか20年いたとかね、でそれはまちまちなんです。その日本に関心がないとね覚えてない人もいるんです、全く。だからレビ一番偉い方はねちっとも日本語ができない。こうそして家族を全体、子供8人か9人いるんですけど全部日本語を学ばせない、日本人同化させないような教育をされてるなっていうのが分かるん でそういう方とね、それから一方ではまあもちろん同化するにしてもユダヤ人があまりないですね。やっぱりあの結局こういう歴史を知ってるとね、ユダヤ人があまりであま大きな顔ができないっていうか、つまり彼らにどうかで、あの彼らの影響をね一番世界で受けてないのは日本人だっていうことが分かるんですよ。ですからそれについてね今ちょっとこれからお話しますけれども、つまり新教、さっき言ったようにか、まあ、私何度も言ったようにキリスト教が 1% もいないっていうことは一体何なのかっていう問題よね。でこれほどねもう二十歳も来た、そしてユダヤ人が来た、そしてその後キリシタンが来たですよね。キリシタンが16世紀に来た、そしてもちろん明治以降はたくさんのお抱え教師からユダヤ人がたくさん来てるわけで、で今はもう皆さんも自由に世界に行ってですねそういう語学を学ぶ機会があると。まあ、これは先ほどの、ね、こう日本語の強さになるんですけど、日本語が全く変わらずにですね影響を受けてないっていう問題は一体何なのかっていうこと、つまり彼らよりも日本語の在り方の方が魅力的なんだと、あるいは自然なんだと。だから私は自然の方に取るわけですね。自然だっていうことで
神を入れてしまうと、これはもう絶対にですね、誰かのに、つまり神を知っている人が指導するようになっちゃうと、なってしまうということで、非常に無理があるわけですね。ですから一般の方は生活しているだけですから、食べて寝てですね、生活をして家族と一緒に平和に生きるということは、これはもう世界上なしなんで、その陰においては神は必要とないわけですよね。ただお祈りする、死者にお祈りするということで、まあ人々はね、共通の観念を持ってますけども、その上にね、神がいて、そして神が全てを知っているというようなことで、その人間を立志すると、ある種のこう支配するとすると、やはりそれはね、結局日本では全く無理だろうと。でこれはね、だから実を言うと、それは縄文時代からそうだと私は言ってるわけですね。つまり生活の安定と安全ということは、その環境もまたね、非常に美しいとなると、あるいは安定しているとなると、結局そこに人間がね、精神を変える必要がないわけですよ。だから自然に従っていけばそのままでいいんだと、良くも悪くも自然に従っていけばいいんだということがあると、人は何もその自然の中で順応するだけでね、十分に変える必要がないわけだね。で日本はそれだけの自然があった、つまり水がありですね、食べ物がある、そしてもちろん生きる場所もあるしですね、から他者から、あるいは他民族から侵入されないというね、だから何も恐れる必要がないということなんですね。でそれが結局今のその本当に日本人が独自な性格を持っているということの一つの大きな理由であるわけですね。で私はね、日本のその平和論、あるいは日本のですね、これからの在り方っていうのは、やはり神道だと思ってるわけですね。神道っていうのは何かっていう、これをですね、で実を言うと仏教もそうなんですけど、仏教も私は日本は神道化してると見てるわけですね。ですから日本の仏教っていうのは、ね、確かに素晴らしい僧侶も多いわけですけど、ほとんどがやっぱり神道って何かというと自然道なのね。自然に起立する、自然に帰る。例えば禅があるとね、禅というのはやはりですね、無とか空、それから座禅をするっていうことですね。そうするとそれは何かというとね、自然と一体となるっていう感性ですね。だから自我っていうものをそこでもう溶け込ませてしまうという、そこにこうある種の禅の、日本の禅のね、形態があるんで、ですからこれはだから道元のね、お寺がやっぱり自然の中にあるんですよ。でやっぱりそこに初めてね、自然と一体となるっていう境地が禅だと私は見てるわけ。だから面白いのは自然っていうね、禅っていう、私の書いた英語の本は日本の宗教っていう本なんですけど、それはタイトルはね、死禅と書いた、死禅っていうちょっと開けてね、でその禅は禅と同じだという意味を少し込めているわけです。ですからその自ら叱りということが自然なんですよ。ですから自ら叱りで自立していくわけで、そこに神はいないんですね。
で、その自ら叱りという自然を見ながら、ああ不思議だな、面白いな、そしてそれにこう感動する、そういうことがね、ずっと日本人に縄文時代からあったんだということで、まあ、私はまあそれを未だに続いているということをね、感じるわけで、今の先生のご発表もそういうところから来てるなと思いますよね。日本人のこう日本の語のあり方がそういうふうになってしまっている。ですから自然、日本人は自然、虫の声を聞くというのがね、左脳で聞くというのもまさにそのそういう虫の声の中に何かを聞きたい、聞き取ろうとするね、そういう意欲だろうと思う。ですからこういうことである限りはね、いくらユダヤ人が来てもね、でユダヤ人というのはやはりね、旧約という文献を持っているために非常に理解しやすいんですよ。これがね、単なる日本人みたいに文献を残さずにやってきたらね、ちょっとなかなかね、何者だろうと。で、日本にこう同化してしまえばね、なんだそうか、そこらの周りの人たち、大体朝鮮人や中国人はみんなそうなんです。その日本人に同化する確定はね、あんまり無理がないんですよ。でこれは何かというと、やっぱり自然というものがやっぱりアジアではですね、こう同化しやすい穏やかなものを持っている、ね、もちろん山岳とか砂漠は違いますけどね。ですから私は世界の三大文明って言ってるんですけど、日本を中心としたアジア文明ね、これは似たような水があるし、それからまあ、日本だけじゃないんですよ、温帯っていうのはね、まあ、中国の一部もそうだし、そのやはり東南アジアなんていうのは日本よりもはるかにゆったりとしたこう、まあ、文化を持ちうる状態として考える、環境として考えることができるわけですね。ですからアジアの皆さんね、タイとかインドネシア、タイね、それからビル、まあ、前のビルマですけど、そういうところを旅行されると大体まあ日本人と似てるなって感じをお持ちになると思う。それで非常にのんびりしてるし、その自然の中でねこう生きてるなっていう感じをお持ちだと思うんですね。でやっぱりその激しくないんですよ。だから生きることが非常に穏やかに生きることで何も、まあ中国人はちょっと違いますけれども、ギャーギャー騒ぐことはないということがね、まあ普通はあるわけですね。しかしやはりね、中国からまで来るとその別の文化がまたあるわけですけど、これはねやはり中国のその多くはですね、中国人というのは非常にまあ、結局外からの、例えば東南というのは鮮卑族ですからね、その大体が僕はモンゴルの元もですね、モンゴル族ですから全部騎馬民族が来るわけ で、こういう人たちがどんどん入ってくると、中国でさえもそういう騎馬民族的な様相を、まあ、取ってくるわけで、そうしますとね、やはりね西洋と同じになってくるわけね。でそういうことによって日本の中心とした文化っていうのが、まあ、そういうことでまあ、ある意味で、汚染されていくわけですけれども、やっぱりそういうところの文化、自然が豊かである、あるいは自然がねこうその決して敵意を持たないっていう、まあ、そういう
ところの文化っていうのはやはりちょっと違うわけですね。でこれが例えばユダヤとなるとね、自然が敵意を持っていると思うわけですよ。それもう一つはね、それはもうさっき言ったように何度も多民族の侵入侵略があるから動かざるを得ない、移動せざるを得ない、ディアスポラにならざるを得ないという、そういうことになるわけで、ますますそれが敵と感じるわけですね。で私はまあはっきり言ってね、西洋がなぜユダヤ人の文化に侵されたか、侵されたというと彼は嫌がるかもしれませんけれども、ああいう個人主義ができたか、先ほどね先生が私の個人主義、漱石が個人主義って言った時に、個人主義っていうのは実を言うとユダヤ人から出てきた言葉なんですよね。それは何かというと、インディビジュアリズム、つまり一人で生きなくちゃいけないという立場の民族が、つまり逃げ回っている、まあ、逃げ回っているってあれですけども、放浪している、そういう民族はやっぱり一人でしか自分を守れないという感情になるんですよ。これはね、まあ、皆さんがユダヤ人に会えば必ずそういう感じをお持ちになるはずです。みんな孤独なんですよ。みんなだから一人で生きなくちゃいけないっていう、そういう決意を持ってるわけね。だからそういう人たちがユダヤ人的な考え方をもたらしたのが西洋の個人主義なんです。それからキリスト教も彼らが作ったわけね。イスラム教も彼らが作った。マルクス主義も彼が作ったと。で、そう、全てがね、こう彼らが作ったわけ。それは何かというと、彼らの個人主義というね、非常に偉大な稀なる中核があるから、個人をいかに守るかっていうことの中心で彼らの思想ができてくるわけですね。ところがその日本に来た時にそれを全く違う環境にいる、つまりそんな個人なんて頑張んなくたってちゃんと生きられますよと、何頑張ってんだって、そういうことの世界の中ではもう個人がなくていいんですよ。で他人を思い向かってお互いに助けていこうという、そういう精神が当然出てくるわけですね。まあもちろんそういう人ばっかりじゃないわけですけれども、しかしやはりほとんどがそれなんで、そういうことによって日本人ができていった。しかしそこにユダヤ人が次々と入ってくる。これは何かっていうと、日本は土地を与えるわけです、彼らが来たら。でなぜかというと、日本は十分な土地があるし、人口に比べるとですね。そうすると、そしてそれが全部盆地というね、こう山に囲まれた盆地、そこがこう彼らのね依拠するところになるわけで、あるいはまた盆地でも部屋があると。ですから畑っていうのはね、畑ばっかしを作る、絹ばっかしを作るわけじゃない、畑を作るわけですよ。だから畑っていうね、畑っていうね、で畑っていう言葉はもう非常にこういろんな意味で非常にたくさんの意味を持っているわけですね。でそれがまあ日本のねこう中で適応していく、そして土地ももらうと。これはまあ私は前に言ってるタコシなんていうのが、タコの火っていうのはね、タコシ群馬県に、あれは何かっていうと、火に何が書いてあるかっていうと、3つの群をもらいましたっていう、そういう火なんですね。これはもう自分たちタコシ、タコシっていうのは子っていうのは、まあ、ご存知と思うんですけど、西洋中国以外の西方の国のことを言うわけでね、こう雇用法なんて、そうです。でそのタコシが火を作ってるのも、それも結局土地をもらったっていう喜びで書いてるわけで、だから他の国ではほとんど土地をパッと彼らに与えることはないんですよ。で与えても彼らはすぐ動くというね、まあ、そういうまた習性を持っているわけですが、でそういうその
ことをね、こう考えにいっていくと、この本というのはどういうふうに読めるか。このアイデルバークスさんも、もちろんそういうユダヤ人なんですけどもね。で、まあ、今言いましたようにですね、問題はやはりそれ以前に日本人が確立していたかどうかなんですよ。で、私はまあその縄文の日本のこう縄文の時期にですね、日高見国っていうのがあったっていうことを言ってるわけですね。で、これどういう意味かっていうと、まずは勾玉がね、1万年前にからあるっていうことも一つの理由なんです。勾玉っていうのはね、このユダヤの起源の本では、ね、なんかあれ単なる装飾品だとかね、魔除けだとかっていうことしか書いてないんですけども、そんなものでね、今皇室がお持ちの三種の神器、勾玉をね、魔除けで天皇がお持ちだっていうのはちょっと考えられないですよね。これはやっぱりね、日本の象徴なんですよ。これで太陽と月なんですね。で、これはもうだからアマテラスと月読みの御事の印でもあるし、結局自然の一番重要な存在の印でもあると。で、これはもちろんだから後になってね、全然この勾玉の名前、あの形がどんどん変わっていきますけども、結局これがこう日本の日の丸をつけて、でこの日出ずる国という人、まあ、聖徳太子の、まあ、聖徳太子だろうと思うんですけども、の言葉っていうので、結局これが日本の基本であるわけですね。日高見国っていうのはご存知と思うんですけども、これはまあ我々今調査してるんですけど、ずっと、まあ、このこともあの繰り返しになりますが、北上川とかね、日高見川だったわけ。から北海道にも日高地方がある。日高、高、こういう言葉をね、大体日高見国の名前なんです。でか三重県まで日高市があるし、それから日田地方っていうね、飛び跳ねって書いて、あれも日田。だからちょっと皆さんの故郷なりね、あの関東あるいは東北に お住みの方、知り合いがなった日高民という名前のを由来とする土地の名前をね、ぜひ探してほしいんですよ。そうするとね、かなりの数があって、そういう名前が各地についていたということが分かるんですね。で、これはまあそういうことだけではなくて、日高見っていうのは読みが日が高く昇る国を見るっていうね、これはあのご存じのように大払いの祝詞に書いてありますか、大大和と日高見国と立派にね。で、日高見国っていうのが大大和と一緒に2つの日本に国があったっていうことを示唆しているわけで、祝詞は。で、それはこの日高見国っていうどういう意味かっていうと、日が高いとこから見る国だって、これはまあまあすでにお話したんですけども、それはお天道様ですね。ですから日本には道徳があるっていうのはなぜかっていうと、神がなくてなぜ道徳があるかっていうと、太陽がに地震にですね、摂理があると、そこに道徳があるんだと。だからこれはですからまさにね、太陽が規則的にちゃんと出ると。で、そしてその太陽は乱れもなくですね、常に一日を作り、四季を作りね、年を作っていくという、このことの基本が日本の道徳のもとだっていうことはすぐ分かるわけです。で、これがまさに縄文土器の多くのね、あの環状遺跡の元だって、180ぐらいあるんですよ、環状遺跡が。それはね、全部太陽を観測できるわけで、でそういうことがね、やっぱり日本のその基本であったね。ですからそういうところに来た
ユダヤ人たちは一体どういうふうに、ね、適応していくかっていう問題なんで、その言葉がね、実は言うとこの本はその言葉の問題は後半でですね、全般は日本の神話のとユダヤの神話の比較をしてるんですね。でそれが同じだということを彼は言おうとしているわけ。例えば、旧約の登場人物と日本の天皇は同一起源かと、日本の、まあ、天皇というよりもこれは日本の神話と言ってもいいね、ちょっと間違えますね、神話と言ってもいい。でこの人はですね、例えば第14代中愛天皇がサウル王と とても類似していると述べている。聖書によれば初代のサウル王はイスラエル民族が約束の地を征服しようとする際にエプシ人と戦ったとあるが、そのエプシ人とは日本語ではエミシではないかと。エミシ人のことで天孫ヤマト民族が敵にしている氏族だと言って、まあ、いるわけね。しかしこの否定は、まあ、私に主論で言えば正しくないと。このエミシは、エミシというのは、ね、先ほどね、こう日本語は母音が多いとおっしゃったね。で実を言うとそのユダヤ語は子音が多いんですよ。子音が多い、まあ、これ、まあ、英語もそうですけどね、子音がまあ基本で、まあ、もちろん母音も入ってますけれども、しかしこういうことはね、結局その言葉の比較っていうことでなかなか難しいわけですね。ですからここにあるですね、このエプシ人とエミシ人っていう、エミシと似てるっていう時にちょっとね、そう言えるかっていうことがあるわけですね。でこういうことをね、無造作に彼は同じ言葉なんていう、まあ、2つの文字がエシと似てるからだということでしょうけど、ミっていう言葉とプっていう言葉は全く違うわけで、まあ、この辺がね、あのちょっと無理じゃないかということですね。でだいたいヤマトも、ヤマトっていう言葉もですね、後で出てきますけども、ヤーベ、ヤーマト、あのそういうヤーマトから来てるっていうこのことを言うわけですけど、ヤーベの国というね、土地という、そういう意味だっていうことを言うんですけど、それはちょっと無理だろうっていうことは私はまあはっきり言ってるわけです。というのはね、日本は山という国は、山という言葉はね、漢語が来る、漢字が来る、大体6、7世紀ですね。で、漢語が入ってくる。これはもちろんまたユダヤ人が入れた可能性があるんですけども、あの日本語、その、これはもう、果たしっていうのはね、ユダヤ人ですから、こういう人たちが中国語を勉強して日本に来ている。で必ずしもね、彼らはあの中国人が教えるとは思えないんです。まあ教えてもいいんですけども、そうすると山っていうのは山なんですね。山、まあだから音訓で山って、ところが山っていう訓読みは元にあるわけですね。ですから山という言葉は後になってきて、何々山と様、山の名前の後でね、富士山というふうにつくわけですけども、やはりその前に山という概念は日本にあったと考えられるわけですね。ですからこれはもう縄文時代、山というのは当たり前で山各地にあるわけで、そういうことによってその縄文言語というのを大体理解できるわけですよ。でこのことはね、ちょっと今日だけではなくて、あと 2,3 回この問題を少し
やりますから、日本語と、ね、ヘブライ語の違いっていうのを、まあ、ある意味でしっかりと考えれば、また日本語のまた理解度がね増すと思うんです。似てるのもあるんですよ。だから3分の1ぐらい、まあ、ここに挙げられた言葉の3分の1ぐらいはかなり似てるんです。まあ、そのことについては、まあいろんなところでね、すでにこれも紹介されてますけれども、確かにそうだろうというところはあるわけです。そうすると彼らがの言葉っていうのは必ずしもその全面的ではないけれども、部分的には受け入れてるなっていうことが分かるわけです。でこれがやっぱり先ほどの祭りが似てたり、神社の形が似てたりですね、そういうかなり基本的なところまで彼らの影響がある。例えば三内丸まで、まあ、見てるとこれは日本人だな、太陽信仰で、そして死者もねちゃんとお墓が小さいお墓に入れてですね、で死体がこの腐っていけば自然に返すという、そういうサイクルだ。だから彼が来ると古墳を作り始める。そうすると巨大化していくわけね。それにまた死体を石棺に入れる、石棺を入れに入れるなんていうような概念はね、考え方は日本人に全くなかった。ところが石棺に入れたりね、 脇からねこう古墳の脇にやはりまた石棺を作って入れたりね、そういうことをこう日本人がまたこれも協力しているところが面白いんです。概念を変えてるのは、死者はああいうこの石棺に入れるということは、ね、しっかりと死体を守るっていう意味ですから、そうすると死体が生き返るっていう概念が出てくるわけね。で死体が生き返ってくるとしっかりとね肉体を守ってなきゃいけない。これはまあご存知のようにエジプトのミイラがそうですよね。だからミイラっていうのは死体の肉体の形をずっと取るようにするわけ。まあ、この辺はもうある種の宗教人類学になってくるんですけど、まあ、ご存知とは思うんですけれども、日本ではですねそこに概念をガラッと変えたわけです、死体に対する。しかしそれだけの十分な変換するだけのね、死体っていうのは大事だと、あるいは死者は大事だっていうことがあるからこそ、そういうことをね受け入れたわけです。ただミイラのようにしっかりとね中をくり抜いて、抜いてっていうか水分を抜いてね、でちゃんとその生きている格好でそのどこに入れるなんていう概念は全くなくて、そのまま入れてどんどん腐っていくわけ、あるいは腐敗していって最後は乾いてしまって何もなくなるという、そういう石棺のあり方をそのまま許容するわけですね。それでじゃあどうしようっていう気はないわけ。つまりないかっていうと、生き返るっていう概念がないからですよ、日本人には。だけれども生き返るっていう概念はないけれども、そこに思い出っていうかね、こう記憶っていうところはあるわけで、まあこの辺がですね、この日本人の祖先という崇拝っていうのはずっと残るわけですね。しかし少なくともね、まあ、我々でも分かるように記憶がある限りのおいてですよ。ですから今大体まあ皆さんが写真をねこうご両親の写真を持つ、そうするとその祖母祖父という概念ぐらいまでで、その前の写真はお持ちの方は、まあ、もちろん写真が江戸時代にはないですからね、ないでしょうけれども、そういう祖先信仰というほどでもないんですね。それはだけどもやはり家系っていうものはまたこれは大事にするわけです。ですからこの家系っていうところで
日本は祖先信仰がねしっかりあるわけで、まあそこのところでですね、まさにその前方後円墳という巨大な世界一巨大なね、今度まあ仁徳天皇陵がさらに510メートルになったって言いますけど、そういう古墳の伝統をね守るっていうこともするわけ。ところが火葬という、つまり仏教が入ってきて火葬するっていう事態で、持統天皇からねぴったりと前方後円墳がなくなっちゃうわけですね。で火葬する、そうするとこの骨壺に、あのまあ骨壺にですね入れてお墓に置くだけのことになってしまう。途端にこんな巨大なね古墳から途端にこんな小さな墓に変わるという、この転換の速さっていうか、まあ、これはまた日本人だなっていう感じがします。なぜかというとどうでもいいからなんですよ。結局そういう死者っていうものをね、こうじゃあそう大きなふうに生きるのと小さに骨壺に置くのって同じですから、彼ら人間にとってはね。それはもう思い出があり、そこに愛情関係があれば、そうなろうとなかろうとね同じなんですよ。やっぱりそこに愛情がね、骨壺でも愛情あるわけでしょ、皆さん今でそうであるようにね。だからその形式なんていうのはどうでもいいんだっていうのが日本人の一方にある伝統なんですね。ところがユダヤ人にとってはその形式が大事なんです。ですからね、神社っていうのはほとんど彼らが作ってるんで、これは何かって八幡神宮と稲荷神社とですね、これだけでね神社のね3分の2はあるんですよ。でこれは両方とも旗、稲荷もね旗師が作ってるんですよ。でこれそういうことをね皆さんもっとしっかりと神社をね見ると神社は全部違うんですね。でまあこれからですねちょっと大祓いの式、6月30日にですね、私鹿島と皆さんと一緒にね、鹿島と香取とですね、まあ、柴山瑞稀も見ましたけど、その結局そういう神社に何があるかって、6月30日ってのは非常に大事な時で、大祓いの儀式があるんですよ。でこれは大事なことで、これからお話しますけど、これがある意味でね大祓いっていうことが、これ2枚目の5ページ目ですけどね、4という神道の大祓いについてと、話が飛ぶようですけども、このことについてちょっとね、アイデルバークさんの前半にあるいろんな論、まだあるんですよ、大化の改新がね、聖書から来ただとか、これがまたユダヤの来たんだということを、いろんなことで言うわけですけど、全部一つ一つ論破していきたいと思うんですけどね。だけどしかし似てるところもあるんでね、似てるところって何かっていうと、彼らは形式で残そうとする。日本人はねもうそんなのは買わなくて、別にそうでなくてもいいんだというね、そういう非常に融通性を持っているもんだから、300年も続いた伝統を簡単に変えてしまうというねことでもあるわけですね。それは何かっていうと、そういう形式っていうのは本質とあまり変わらない、関係ないんだという、そういう日本人の伝統があるんだと思いますね。で今ちょっとその4のところですけど、神道の大祓いについて、
で、アイデバーグ氏はですね、死は日本の神話の日本人の起源を述べた後、述べた後ね、神社の祭祀について次のように語っていますと。神官を体験しただけのあって興味深いものですと。最も重要な祭りは豊作を祈る記念祭、初穂の、祭りであると。で、新嘗祭ね、また清める儀式、大祓い、大祓いがあります。ここでは大祓いについて述べてみましょうと。で、大祓いっていうのはね、清めあるいは厄払いであるが、人々の身体的道徳的な罪汚れを払うために年に2度行われると。で、6月と2月の最後の日である。これはだから、まあ、ね、なんだろうね、神社にただ見物に行くんじゃなくて、お祭りの時に行こうということを今年から提案したのはこれのせいなんですよ。神社はね、形式的に建築を見るっていうこと、あるいはお祈りの形式を見ることはいいんですけど、やっぱりね、お祭りやる行かないと、どういう祈祷、どういうですね、まあ、宮司さんはじめ神官たちがそれを神社を守ってるかっていうのは分からないですね。ですから、ぜひそれを見に行こうということで行ったわけです。そしてもう本当にね、ピトレスクで、やっぱりね、まあ伊勢神宮ほどは人数が揃いませんけど、神官たちがね、6人かざーっと、まあ、白装束でざーっと並んでね、歩くっていうのは非常に美的ですよね、壮観です。だからやっぱりその美的なこうところがないと、宗教っていうのはダメなんだなっていうようなことは分かるんですけど、それがね、こう颯爽と歩いていくわけですが、まあ、そこにこうもちろん儀式、清めの儀式があるわけですけども、このなぜこれがね重要かっていうことなんですよ。で、大祓いは清めあるいは厄払いであるが、人々の身体的道徳的な罪汚れを払うため年に2度行われたから、まあ言いましたね。で、その儀式は祝詞とですね、とはと呼ばれる、祈祷によって始まると。その祈祷はまずさまざまな天的な罪、天つく罪ですね、および、地上的な罪、国罪を霊挙することに始まると。例えばこのあれですね、稲の田んぼにね、水を引くために設けたですね、溝や橋をね、壊してしまう、これの罪が大きいと。また2種類のね、種をまく罪だと。これもまあ農業をやってればご存知と思うんですけどね。それから近親相姦、これね、実を言うと大祓い の言葉が、これはもうよく、これをまた次の時に詳しく検討しますけれども、これは非常に重要な言葉で、大祓いの言葉っていうのはね。で、これ結構難しいんですよ、なんか余計な感じが入っててね。しかし考えて、これをねしっかりと研究することが日本のですね神道を理解するのに非常に重要なんで、まあこれはインターネットもね、大きな声で読んでる神官の場面がありますけど、あれじゃさっぱり分かんない。結局ちゃんとそれを訳してですね、どういう意味かっていうのをつかまないと、ただこう
神官が怒鳴ってる、歌ってるだけじゃダメなんで、そこの内容があるんですよ。でこの内容がね、実を言うとものすごく面白いんですね。それはどういうことかっていうと、皆さんが半年にいたいろんな厄災、あるいは考えたこと、あるいは怪しげなことね、それからなんか面白くないこと、すべてが罪の中に入って、それを全部大祓いで忘れ、大祓いをすれば清めちゃうと。そしてそれをみんな、実はこれ見たら、すべてが忘れちゃえってことなんだ。で、そういうことをね、大祓いが言うわけですね。つまり、このことはちょっとなぜ大事かっていうと、ここにはね、現在感がないんですよ。大祓いをやるのは、罪は具体的なことは言うわけね。ここにもあるように、やはりね、近親相姦なんてね、あれですね、魔術とかね、屋台を傷つける罪とか、まあ、さっき言ったようなね、こう畑を荒らす罪とか、いろんなことはもう具体的な罪なんで。だけども西洋ではね、少なくともこれを私は多分作った人もユダヤの宗教を知ってる人だと思う。つまりユダヤの宗教は必ず原罪があるわけね。これキリスト教もそうですよね。でこれにね、日本人は分からないんですよ。でこれも私が分からなかったんで、結局キリスト教を研究してますとね、現象的なことは分かるんですけども、一人一人がキリスト教徒になった時、全ては現在感を持つわけでね、持たなくちゃいけないんですよ、これは。でこれは分からないね。どういうことかっていうと、アダムとエヴァがね、結局まあ天国でですね、悪魔の蛇がね、言った言葉、これ絶対に信じてはいけないという言葉を信じるわけですね。信じるっていうことによって、あるいはそれをね、受け入れることによって、それでその後彼はこのアダムといえば追放されるんで、神から。これが現在っていうんですけど、だからこれ何かっていうと、神が言った言葉をたがえた、裏切ったっていうことだけで現在っていうことになるわけで、これはちょっとおかしい。こんな、そう、いや、まあ神が言ったことをね、こう裏切るっていうことは、まあよくあることだろうと思うんですけどね、こういつも、まあ、全てがね、そういう正しいわけじゃないっていうことは誰だって分かるわけですが、なぜそれで追放されるかっていう、この創世記の一番の場面に現在があるんです。でこれがね、分からないんですよ。で私はね、BC やったから、必死な礼拝堂の研究を5年やってるんですよ。で、必死な礼拝堂っていうのは何かって、バチカンの一番重要なコンクラーベのあるね、次の法を選ぶ選挙をやるところでもあるし、まあ一番重要なね、まあ礼拝堂であるってことは、まあ皆さんもご存知と思うんですけれども、そこの絵を見るとね、ミケランジェロが描いてる。でミケランジェロがその全てがユダヤ人の歴史を描いてるんですね。だからまず最初に、そのまず創世記を書いてるわけね。で創世記って何かっていうと、人間、つまり世界、宇宙の始まりなんです。で一番重要なのはね、神が闇と光を作ったと最初に言うわけね。これはまあ私は何度も言ってるんで、皆さんは覚え出していただくと思うんですけど、日本人は、日本の神話はね、これは明らかに混沌の中から太陽
が最初に、雨の水からぬしが現れたと書いてある。これは太陽が自然の混沌の中から次に生まれたのが太陽なんです。そして人間の高み結びの神という、から神結びの神という、この三柱が現れて、日本はね、西洋ではそうじゃない。まず神が闇と光を作った。そしてその三日目頃に太陽もできた、作ったって、太陽は後になって出てくるわけです。これが徹底的に西洋とキリスト教と日本の神道の違い、あるいは日本の神話の違いと言ってもいいね。で、そこで問題なのはね、結局太陽の方が日本では先だっていうことだ。自然が先だっていうことですね。雨の水からぬしの神ですから、これ太陽以外に考えられないわけで、これが自然が、太陽が先だ。向こうは神が先で闇と夜を作った。まあこういうことはね、皆さんはまあある意味で聖書の ABC であるということになると思うんで、まあご存知と思うんですけど、その決定的な違いを私は繰り返し言ってるわけですよ。そうすると日本は自然が中心なんだということになるわけね。で、そういうなると現在がわからないんですよ。自然が中心だとね、自然に自ら叱りですか、自然にが生まれているものはどこに罪があるんですか。自然に生まれたものはみんな罪があるはずないじゃないですか。で、日本人はそれで徹底するわけですね。で、我々の持っているものは確かにね、全てが自然になれば自然に行って子供が生まれるしですね、家庭が福祉を持つわけで、向こうはさっきまあ言いかけたわけですけれども、ミケランジェロは何を書いてるか、まあこんなことをここで言うのはあれですけど、フェラチオなんですよ。アダムとエヴァがね、何をしようかって、 正当なね、男女の関係の性を営もうとしてないんです。つまり性で遊ぼうとしてるわけね。そういうことをはっきり書いたんですよ。その後、その同じ場面で彼らはね、まあ天国から追い払われてるわけね。つまりそういう人間がですね、自然の本性じゃないことを平気でやるっていうことによって、自然の持っているものをね、こう遊んじゃうっていうかね、それは今のポルノですよ。ポルノ、あるいはあらゆるそういうね、そのまあはっきり言って、これはいかにミケランジェロでもね、やってることではないんです。そのもう明らかにそういう形として書いてる。だからこれはね、本当に見るもの、つまりね、こういうことは実を言うと本読んでもね、皆さんの聖書を読んでもよくわからない。罪、つまり天、神の言う言葉をに従わなかったということでね、禁断の好みを食べたわけですよ。好みを食べちゃいけないっていうね、先ほどずっと言いかけたところなんですけど、今度、まあ、だからそれがリンゴだったりなんだかね、まあ、木の実だっていうことで、その木の実っていうのは意味がわからないよね。それを食べたもんだから、それを食べちゃいけないっていうことで約束したわけですけど、食べちゃったと。で、これはミケランジェロの中ではね、エヴァが最初、エヴァじゃないんですよ、アダムも一緒になって手を伸ばしてるね。これもちょっと面白いなと思うんですけども、まあ、いずれにしてもね、そういうことが罪なんです。つまり本来のこう性をではないことを やるっていうことを人間がやるっていうことは罪なんね。ですからその時にね、そういうことは全ての人が
やるだろうということでアダムとエヴァが出てくるわけですね。全ての人がアダムとエヴァと同じようなことをやるだろうと、ちゃんとした生殖だけではなくて、子供を増やすためのね生殖ではなくて遊んじゃうという、そういう罪をね原罪と呼んでるんだということが分かるんです。ですからね、この辺が日本ではですね、そういうことも罪、もちろんだからここにちゃんと書いて、近親相姦はダメだとかね、こういう不自然なことはダメだっていうか書いてあるわけです。ですから日本ではそういうことをしないためにね、罪がないんですよ。だけど西洋はそういうことを最初から含んでいるために、でそれはね、こう聖書だけ読んでいるとわからない。だからそれは何かっていうと、そういうことを人間がやる罪、やるっていうことをみんなが知ってるからなんですね。だって今だってみんなやってるんですよ。やってるっていうと、もうこれはもう隠然とした問題ですけどね。でそういうことをね、不自然なことをやるっていうことを人間がやる、そのことに対する神の祭壇が原罪だっていうわけですね。でこのことが一番分かりにくいんですよ、日本人にとって。だけど向こうの人たちは大体分かるんですね。でそれは何かというと、そういうことをみんな、まあ悪いけれどもやってるからなんですね。でまあ大体アダムとエヴァって言ってもね、エヴァっていうのはアダムの肋骨から生まれたわけですから、だから最初から不自然なんですね。なぜユダヤ人がこういうふうなことを書くのかっていうね、こういう不自然なことを。やっぱりね、この人たちは、つまり正常な生活ができないディアスポラだからだっていうことが言えると思いますね。結局その安定したその生活を認めない、それだけに放浪している、あるいは移動しているっていうことによって安定した生活ができない。でここが一番重要なことなんですね。だから日本人はね、それを安定した生活が できているがゆえに正常なセックスしかできないということを示したわけですよ。私は美術やってるから浮世絵にね春画があるんですけど、春画にはそんなそういうのはないんです。全部セックスだけです。セックスだけ、つまり性生活の正常な姿を誇張しているだけなんです。変なものはないですよ。それ何かというと、娘に見せてね、こういうふうに性をやるんですよということを教えるためでもあるんですよ、浮世絵っていうのは。だからそこに変な格好したものが出てくるとね、それはそんなこと誰だって教えないわけだよね。で日本人の性が一番正常だと私は見てるわけ。汚いからですよ、実際。だから人間の体っていうのに喜び、まあ、性的喜びがあるところ、それは泌尿器ですよ。 その周辺は全部汚いものが生まれてくるところ。こういうことはね、まあ美意識家だから言えるわけですけれども、そういうこの形を映しているそういうものがね、やっぱり敏感だからなんですね。でだからそういう汚いことはしないんだっていうのが日本人なんです。まあそういうことはね西洋行って初めて分かることなんですね。向こうはやっぱりそういうことを平気でやるっていうことに対する最初からの現在感が私はあるんだろうと思うね。まあしかしそういうことはあまり誇張する必要ないんで、まあ、とにかくね、向こうはやっぱり人殺しをする、あるいは戦うっていうことは当然だ、人をこう殺めたりね、あるいは人を騙すということも自分もやられてるんだから、人に対してもやらざるを得ないんだという生き方をしてるからなんですよ。だからその厳しさがあるっていうこと。だから日本人は子供っぽい顔してるなって言われるんですよ。
そんな体験をあんまりしないからね、向こうは大人みたいな顔して、なにそんな騙し騙されてるからなんですよ。だからそういう顔になるっていうことによってね、初めてですね、その罪の問題が分かってくるわけね。で、最後にまあ彼がそこに来てましたから言いますと、大祓いっていうのは何か。だからこれはですね、そういうあらゆる罪を消すことができるんです、日本では。で、毎年6月末と12月末にそうやって消していくんです、その6ヶ月にあったこと。これはものすごい知恵だと思うんですよね。で、その時に得たいろんな変なことも忘れてしまえと、こういうことをね、神道がやってるっていうことは、人間の本質的なね、あり方を知ってるからなんです。で、多分ね、これお祓いを作ったのもユダヤ系だと思うんですね。自分たちのあり方が嫌になっちゃったと。向こうでは騙し騙されると生き方になるからね。だからいつも殺人が行われ、兄弟殺しが行われね。もうこれはもう旧約読めば皆さんお分かりの通りなんです。殺し合い平気でやってるんですよ。で、そういうことがないように、まあこの神がいる、あるいは規律を守るっていうことはあるんだけれども、実際はそうじゃないっていうことを言ってるわけです。だから孔子もそうですし、旧約も道徳律も全部現実ではそうじゃないから、そういうことを強調してるんです。人を殺すなって言ってるわけね。日本は人を殺すなんて言う必要ないからね、書かないんですよ。まあそういうこともね、非常にあるわけで、もちろんですから、この大祓いっていうのはそういうことの罪を消すことができるわけです、日本では。向こうでは消すことができない、最後まで原罪を引っ張ってね、死んでいくわけで、だから地獄か天国かという結論も出てくるわけですね。大体みんな地獄に行かざるを得ないんです。まあそうじゃなくて、キリスト教となれば天国に行けるという希望が出てくるわけですけどね。そこでダンテがね、煉獄っていうのを作って、その真ん中を作った。で、これはもう本当に一つの知恵ですよね。だってどっちだかわからないのをね、こう天国や地獄で決めるはずがない、決まるはずがない。ですからこういうことは、日本は全部お祓いできれいになくなっちゃうから、別に地獄も天国もないんです。ですからそういう生き方をね、日本がしてきたっていうことが大事なことで、それこそね、本当の日本だからね、大体ね、日本に来て何年かすると穏やかになるっていうことは、私はね、ユダヤ人もそうですけど、世界のインテリア一とは日本に来て、まあ5年ぐらい住んでみろと。そうすると完全にあなたの考え方は誤りだっていうのが分かるというふうに言ってるわけです。つまり人間はいつも戦い合いね、議論し合い、反対のことを言って、必ず善か悪かの両方だっていう、そういう二項対立はありえないんだっていうことをね、まあ、そういうことが分かるんだということは、私はまあ常日頃言ってるんですけど、だから日本はね、だからそういう人たちが来て、そういうふうに体験して、それを故国に持って帰る。大体に人間っていうのはね、やっぱりそういうことはあんまり変わらないんですよ。国家を持てばね、多かれ少なれ日本と同じような自然がありますからね。だからそこの中で生きるっていうことは十分可能なんで、まあそういうふうに私はまあ希望をしているわけです。まあちょっと今日はもっとね、問題もあるので、言葉の問題が少し全然いきませんでしたけど、また次の機会にやりたいと思います。じゃあ今日はありがとうございました。